はいどうもゴゼです。今日はオセロニアのガチャを引いていきたいと思います。巷ではね、僕がオセロニアンだということはね結構有名なんですけれども、というわけで今回はですね、いい加減善意が欲しい、まあ、善意っていうね、オセロニアがわからない人にはね、善意っていうそのね強いキャラクターがいるんですよ。あの結構前、めちゃもうかなり前の動画で、あのヒカキンさんがねオセロニアの動画で、善意が欲しいっつって善意引き合わせた動画があるんですけれども、俺もずーっと善意が欲しくて、善意がピックアップされるたびにねもう回してたのに、それでも出なくて出なくて、で今回またね、超ゴマパレードっていうそのイベントがやってて、こう今ねちょうど善意が、当たりやすくなってるということで、ために貯めた魔法石突っ込んでやろうと思って、はい、もう早速やっていきます。というわけでこちら超ゴマパレード定番編。いや、こうファヌエルってやつも欲しいし、ベルゼブブも欲しいし、善意も欲しいしってことで、このね今出現するこう黄色の、枠で黄色の文字になってるアンドロメダ、ファヌエル、アズイエル、ベルゼブブ、ジェイン、レグスのね、6体が、なんと今出現確率が 7% から 8% にアップしているぞということで、ファヌエル、ベルゼブブ、ジェインが出たら、まあ、当たりとしましょう。理想はねジェインなんですけども、ファヌエルも結構強いキャラクターなんで、ファヌエルも欲しいところでございます。はい、ために貯めた210で、50回で1回サービスってことで、もう、250なんで10プラ1なんで5回引けます。あと4回引くと1回サービスで1回タダで引けるんで、いきたいと思います。1回目、おー、いった、あの今虹のやつが来た、あれ来ると当たり確率がぐっと上がります。さすがイベント中いいですね。俺久々にあれ見た。ででね、この震えるんですよ。さらに、あ、携帯は震えません。携帯が震えたらさらにねチャンスアップなんですよ。さあ来い、さあ来た、 S ゴマが1体だけだ。一体何が出る、一体何が出る、なんでお前が出る。もう俺その8体ぐらい持ってんだけど、いい、もう次行く、はい次行きます。あー、すーぐいっぱいになっちゃうからね。はい、2回目、あー、この虹が来ない。頼む、すごまが来ない。あー、でもなんか新しいコマゲットした。なんだこれ、リーチェ、攻撃力アップ。あー、マゴマだったら強いって感じか。さあ3回目いきましょう。いい加減出てくれよジェイー。よし、虹玉来たー。カモンベイビージェンイー。お、来た、携帯震えた、震えた、来たぞ、これは来るぞ、カモーンね、一体、一体だけ、カモーンね、頼む、なんだー。もうね、ゲットしたことない駒だと、そのピキョインって演出がかかるんですけど、演出かからなかったかってことは、持ってる駒です。リバイア。あ、もういい、いいんです、いいんです、もういいんです。というわけで、4度目の正直、頼む、神は死んだ。ああ、頼むよ、頼むよ、なんでだよ。よし、携帯を触れた、携帯ブーブーいった。カモン、カモン、エースコマが1、1枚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 、アンドロメダ。アンドロメダ持ってんだよな、この駒ですね。強いんだよ、強い駒なんだけど持ってんだ。ピックアップ駒は確か来たけど確率アップされてるの、この駒、この駒アップされてんだけど、おめえじゃねえんだ。というわけでね、早いもんでもう4回引いたわけですけれども、まあピックアップされた駒は来たんだけど、お前じゃねえ予感は否めないんでね、ラスト行きたいと思います。これね4回引いたんで、この1回サービスで星のかけら0個でいけますね。いきます、参ります。
見ないよ。声がするからね。ジェイの声がするから、ジェイの声がするはずだから、何も聞こえないね、何も聞こえないね。おわたんごー、なんも S ゴマすら来てねえじゃねえか。どないなっとんねん、もうもう、なんでアンドロメダしかいなかったな。というわけでね、結果惨敗。はあ、もう2ヶ月弱ぐらい、1ヶ月半ぐらいか、石こいて貯めた魔法石が、あ、星のかけらがあっという間に散りましたね。俺まだ善意難民継続ですね。悲しい、当たらんわ。なんかあのファヌエルってやつとね、善意がいるとね、もうね全然違うんですよ。なんか後半戦ってて、あ、どうせこの人も善意持ってるんだろうなって思ってたら善意出されてね終わるみたいなパターン結構あるんですよ。でファヌエルはね、序盤に出してね、相手の攻撃をこうシャットアウトするんですよね。強いんですよ。はぁ、あ、さよなら。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はこちらをクリック。おすすめ動画はこちらでございます。ぜひチェックしてみてください。こっちの動画もぜひ気になったら一緒に見てみてくださいね。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。またねー。